聖書を拝読いたします。ヘブル人への手紙11章1節です。信仰は望んでいることからを保証し、目に見えないものを確信させるものです。アーメン。インマヌエル聖歌隊と西オーケストラが賛美を捧げます。その後、道会長先生の代わりに教職者会長イスジン牧師が万民はというメッセージを取り次ぎます。アーメン。今日は私たちの教会の開拓36周年記念主日です。今日に至るまで私たちと共におられ祝福してくださった神様に全ての感謝と栄光をお捧げいたします。ただ信仰を持って従順を持って私たちを導いて私たちを変えさせてくださり、美しい新しいエルサレムまで力強く走っていけるように導かれた牧者にとてもお会いしたいと思う日ですね。牧者にも挨拶しましょう。ありがとうございました。本当にご苦労様でした。感謝いたします。今日は開拓記念手術を迎え、万民の始まり、そして過去、今現在、未来について一緒に考えていきたいと思います。万民の過去、今私たち現在の姿、そして未来の私たちの姿を考えてみるとき、万民はただ信仰によって歩んできて、これからも進んでいくと思います。万民は何にもない無から神様の御言葉に頼って開拓しました。過ぎ36年間のすべての時間、そして今もまたやがて主にお会いできるその日まで、万民はただ信仰を持って行軍します。信仰というのは見えない神様が生きておられることを確信するので、またその力を信じるので、その御心に聞き従います。現実を見たり妥協したりしません。信仰という単語は主を受け入れて神様を知っている人、つまりクリスチャンなら一番基本的な単語でしょう。すぐ言える、すぐ告白することができます。神様を信じています。天国地獄があることを信じます。神様の答え祝福を信じますと祈ることはできますが、ただ信仰というのはただ告白するだけで認められるものではありません。信仰があるというなら、その証拠を見せなければなりませんね。今日の本文、信仰は望んでいる事柄を保証しと書いてあるように、私たちが望んでいる事柄が実際現れて、それが保証されるのが信仰です。目に見えないことは何もない、何も見えないという現実にぶつかっていても神様を信じているということが信仰です。誠の信仰がある人は、現実がいくら真っ暗であってもその現実を見るのではなく、その現実をご覧になって、その後ろで働かれる神の御手を信じるから、それで感謝して信じることが信仰なのです。ですから皆さん、信仰というのは簡単に思っていけません。私も信仰によって祈ったのにどうして答えられないんですかというのではなく、自分の信仰というのが誠のものだったのか、それを調べなければなりません。信仰によって祈ると言っても、神様の御前でどうすることもできない現実にぶつかって、泣いたり悲しんだり嘆いたりつぶやいたりしたならば、それは誠の信仰とは言えません。皆さん、現実はどうすることもできなくても神様に喜ばれる道を選ぶというのは誠の信仰なのです。牧者がこの教会を導いてくださった時、その土台になった御言葉があります。マルコ 9-23、 できるものならというのか、信じる者にはどんなことでもできるのですという御言葉です。そして道会長先生はこう言われます。信仰というのは、神様はその誠の信仰の前にはどうすることもできなく答えてくださるのですと。皆さん、よう生きていってみれば、人々は約束をしても守らない場合が多くあります。しかし神様は絶対そうすることはできありません。ですから神様は誠実な神と私たちは信じているのではありませんか。神様は信仰によって私たちが求めることは全て答えてくださると約束してくださいました。その通りにして、またその信仰を持って歩んできた万民の歴史を見ると、
そうでした。人の力、医学では治療できなく、どんな希望もなかった同会長先生に、神様は1974年4月17日、御手を差し伸べてくださいました。7年間病気で苦しんでいた人を神様の力で一気に癒してくださいました。それから神様を第一に愛し、御心に従って行ってきた同会長先生を神様が主のしもべとしてお召しになりました。その当時は年も結構あり、7年間病気で強い薬をたくさん飲んでいたから記憶力もほとんどなく、肉的に考えれば牧会者になるというのは考えられないことでした。現実的にもたくさんの借金があったので、妻と共働きをしてやっと利子だけを返していく、そのように暮らし向けがとても厳しかった、そのような時期でした。でもし主のしもべとして召されて主のしもべの道を歩もうとするなら、進学校に行かなければならないし、そうすると共働きしていてもやっと利子だけ返していた時なのに、一人で奥さんのキトンジョ先生一人でその家計の責任を負っているなら、その借金はどうするでしょうか。そうなるととても大変になるでしょう。それだけでなく、同会長先生が進学校に通うようになると、大学生、進学生になるんですね。3人の娘がいる。そうなのに進学生になると、登録金、留学金、学費、そして本を買わなければならないなど、借金もたくさんあるのに物質もかなり必要になる、そのような状況ですね。しかも共働きをしていたのが妻一人で稼がなければならない、そのような現実だったので、進学生になるというなら今もかなり暮らし向けが厳しいのに、さらに厳しくなる、そのような状況でした。しかしこのような漠然とした現実であっても、同会長先生は神様がくださった約束の御言葉を真実に信じました。でその時、同会長先生に神様がこのようなお声を聞かせてくださいました。1978年5月でした。祈っているうちにお店というか、その時本屋をしていましたが、そのお店の中に部屋が一つついていて、その部屋の中で暮らしている、そのような時でした。それでその店の方に出て、同会長先生と祈祷委員長先生は徹夜祈祷を捧げていました。聖殿に行って祈った時もあり、状況がそれができない時はその店の中で2人で祈っていたりしました。ちょうどその時でした。雷のような神様の勇壮な、でも清らかな、そのような声、神様がそういうような御声を聞かせてくださいました。世界の始まる前から選んだ私のしもべよ、私があなたを3年試したので、3年間御言葉を身につけなさい。私があなたを挙げて用いて、あなたが山を越えて川を渡り海を渡っていくところところに私が共にいて、印と不思議を持って、私が生きていることを全世界に知らせる私のしもべになるだろう。私はあなたを世界の始まる前から選び、タイにいる時から燃える炎のような私の目であなたを直接守って導いてこられたのだ。あなたが今やっているこの店は妻に任せ、今から私のしもべの道を歩みなさい。そうすると二人で稼ぐ収入より良くなるだろう。金箱には金がなくならない、米びつには米がなくならないようになり、あなたは人を施しながら生きるだろう。あなたを一番低いところに置いたのも私であり、今まで導いたのも私である。あなたをこれから私の力によって一番高く上げるだろう。あなたの親より子供より妻より私を愛して第一の愛してきたのだ。私だけを愛してのしてきたのだ。それで私はあなたにこれから押し付けて譲り入れ、100倍にあなたに返してあげると言われました。その御言葉を同会長先生は完全に信じて従いました。お言葉はいただいているものの、現実はどうすることもできない、暮らし向きも厳しいのに、これからたくさんの物質
が必要なそういう時でしたけれども、道会長先生の目には現実は見えなかったのです。ただこの約束の御言葉を信じて握っていたのです。同じ空間にいた紀藤院長先生は同じ声は聞くことはできませんでしたが、何か霊的にそこに神様の声が望んでいるというのを感じるようになりました。そして道会長先生が紀藤院長先生にこの約束の御言葉を教えると、紀藤院長先生も一緒に喜んで信じて従いました。そして主のしもべの道を備えるようになりました。その時は5月だったので、すぐ進学校に入学はできなく、翌年に進学校に入学するようになりました。ただそれに備えるために、ただ祈りと断食、そして御言葉を武具として身につけるのに励みました。そして翌年1979年、37歳に進学校に入学したのです。それも神様の助けがあって導きがあったのです。なぜかというと、入学試験があったでしょう、で英語などいろんな科目がありましたが、道会長先生は記憶力を失って、そのような全ての科目を勉強するのもなかなか簡単ではありませんでしたが、神様がそれも順調に導いてくださいました。その過程は全ての生徒の皆さんは知っておられるでしょう。また知らない方は証しの本をご覧になればと思います。それでその信仰によって道会長先生は新学生になりました。そして紀藤院長先生がお店を一人でするようになりました。それなのに神様の約束のお言葉通り実現されました。その前はこのような約束のお言葉がある前は、道会長先生がお店をしながら、道会長先生はもっとお金を稼ぐために外に出ていろんな商売をしていたのです。でも紀藤院長先生が外での商売をやめてお店に入ってきて、一人で全部お店の仕事をしなければならない、そのようになっていましたが、神様の約束のお言葉通り、二人で働いていた時より収入があふれるようになりました。神様が祝福してくださって、その短い間、そのたくさんあった借金、それをどのようにして返すだろうと思っていた、その借金を返すように神様が祝福してくださいました。完全に神様を信じて全面的に聞き従ったので、信仰の実を結ぶことができました。皆さん、信仰というのはこんなものです。従順があり行いがあるというのが信仰なのです。口では全知全能なる神様を信じると言いながら、自分の思いの通りに生きる、これは信仰ではありません。信仰というのは神様の御言葉に聞き従う、そして神様が自分自身に今の望んでおられることを行うこと、それが従順です。信仰のある人はそれができます。で、神様の御前にそのような信仰を見せることが従順と行いです。それで神様はその従順と行いをご覧になって、あなたの信仰は大きいものなんだ、私が答えてあげると言われるのです。牧者は開拓する前に神様を見つけて、そのような信仰生活をして、さらに主のしもべとして召されて、主のしもべの道を歩んできてからは、さらにそのような信仰を見せてきました。私たちを教える時もそうでした。私たち娘たち家族にもこう言われました。神様を第一に愛さなければならないと教えてくださいました。その後私たちにたまに質問、たまに、いや時々だったと思います、私たちにこう質問しました。あなたたち誰を一番愛しているのと道会長先生は時々私たちに聞いて、聞きました。そのような時、私たちはまた小さかったので、まあそういう聞くと自分自身が誰を一番愛しているか、それを考えるような、そのような年ではありませんでした。よく考えられない、そういう状況でしたが、私たちはお父さんがそのような質問をするとき
時、お父さんはどんな答えを喜ぶだろうかというのは知っていました。その答えは、私たちは第一に神様を愛してますということを知っていたのです。皆さん、子供たちが親を愛しているなら親に喜ばれるようなことを行いますね。私たちもそうでした。お父さんはとても、お父さんのことがとても好きでした。それで実際そのように聞かれて、自分自身誰を一番愛しているのか探り極めたりはしませんでした。すぐ神様ですと、そしてその次はと聞かれたら、イエス様、主です、主ですと、イエス様、主ですと、そしてその次、次はと、それで私たちが3番目に、お父さんですと答えると、とても喜ばれました。で、それで終わりなのではなく、どうして神様を第一に愛さなければならないのか、そして神様を一番に愛することは難しいことではなく、神様が私たちをこんなに愛してくださってたので、私たちが神様を愛することは難しくなく当たり前のことなんだと説明してくださいました。それだけでなく、親である道会長先生と祈祷院長先生が神様を第一に愛する生き方を私たちに見せてくださったので、私たちもそれが大変ではなく、その道をついてくることができ、その道についてくることができました。で、道会長先生は初心の者の時もそうでしたし、新学生の時もそうでしたし、開拓して万民を開拓して、来ていても同じでした。今は私たちがみんな大人になって、私たちが第一に神様を愛しているのを知っているので、私たちにそれを聞くことはありませんが、でも私たちはそのような質問をするお父さんである道会長先生を愛していて、そして道会長先生に喜ばれる質問を私たちはしました。それでまたどうしてそうするべきなのか教わって、そしてまた神様を愛し、主を愛し、親を愛するように、そのような生き方をしてきました。そのようにただ信仰と従順によって開拓を準備してこられたのです。開拓のことを振り返ってみて本当に感謝しました。その時開拓を準備していた時の私たちの信仰生活が本当にこの開拓を準備していた一つの土台になったと思ったのですね。で、開拓の前に私たちの家はそんなに豊かではありませんでした。しかし道会長先生と祈祷院長先生は暮らし向きは厳しいと言っても、教会につまり神様に捧げる献金はいつも第一にして、それから私たちの暮らし向きは厳しいと言っても貧しい人に施しをしてきました。その時から今までそれはやむことなくだんだん多くなり、だんだん深くなってきました。70년대 말 80년대는 우리나라가 가난한 때이죠. 그러니 서로 1970年代80年代は韓国は今よりかなり貧しかった時でした。それで例えば自分の家で何か美味しいものを作ったら、隣人とそれを分かち合うことをみんな喜んで、そうすると隣の人に喜ばれる、そのような時期でした。今はそうでありませんね。何かそういうようにするとそれを面倒くさく思ったりしますが、その時は違いました。で、考えてみたら、うちはいつもお客さんがたくさん来ていました。祈祷院長先生がおいしいものを作ってくださって、区域の人やまた道会長先生が新学生だった時は同じような新学生の方々が来て、おいしく食べて、そして神様について、主について、聖書についていろいろ話し合ったり分かち合ったりしました。そして祈祷院長先生も食い食いの人々やまた隣人を冷麺とかおいしい食べ物を作って招待して、神様についていろいろ恵みを分かち合ったりしました。そうすると赤ちゃんを連れてくるおばさんがいたりすると、私もそのような赤ちゃん、私も7、8歳ぐらいでしたが7歳8歳ぐらいでしたが、
その私より小さい子をよく面倒見てあげたりしました。そして小さい赤ちゃんを持っているそのような隣人がいるならば、祈祷委員長先生はよくその赤ちゃんをおんぶして、そのお母さんを伝道するためにいろいろ話をしたりしました。小さい時から私はそのようなことを見てきましたので、大体お子さんを連れているお母さんたちは誰か赤ちゃんを見てくれるととっても喜びますね。それでそういう状況でいろいろ伝道したりします。もちろん目的は伝道でありながらも愛の心があったからそれができるでしょう。ただ伝道だけと愛の心がなかったならなかなかできるようなことでありませんね。でそのようにしている親の姿を見て育ちました。で問題がある家庭があるならばそこに行って1週間一緒に祈ってあげて問題が解決されるようにして、それでもダメだったらまたもっと祈るようにするとか、そのようなことで祈祷委員長先生が担当していた区域はすぐリバイバルしました。そのうち一つの証をします。私たちが開拓の前に通っていた教会は小さい教会でしたが、そこで賛美大会がありました。それは一人一人よりは家族が出て家族が申し込んで出るそのような賛美大会がありました。準備하죠그냥안해요당장님은다섯식구가뚜루루서서そうするとき私たちの家族もいつもその大会に出ました。そうすると私たちはどうしたかというと、ただ賛美を捧げるだけでなく、場合によっては振り付けをして賛美を捧げたり、場合によっては楽器を持って捧げたりしました。それが今私たちの教会の芸能委員会と西大オーケストラのその芽生えるような種になっていたのではないかと思います。つまりその時から道会長先生は神様に捧げる時はただ声だけではなくできることは全部使いました。お金がなかったので高価の楽器はなかったんですが、私たちは例えばカスタネットとかトライアングルとかそのようなものを十分活用して賛美大会に、出ました。それで私たちは大会の人気賞はいつも私たちがもらうようになりました。で開拓する前も道会長先生は神様をこのように愛していて、神様に栄光を返して神様を高めること、神様を崇めることをいつも心にあったので、どうすれば神様に喜ばれるなのかというのが道会長先生の生き方だったのです。私たちが暮らし向きが厳しかったので高価の楽器はありませんでしたけれども、あるものを持ってこのように神様に栄光を捧げるというのが私たちの家庭の姿でした。それが万民の始まりだったと思います。祈りと断食で開拓をこのように準備してきました。そして私たちも家族礼拝を捧げた後、私たちはまだ小学生あるいは小学に入る前だったけれども、開拓するからその前に一緒に祈ろうと言われて一緒に祈りました。そして開拓の後、祈祷委員長先生が私たちと一緒に遊んでくださった時は神に聖伝を書きましょうと、そして私たちはクレパスやそういうものを持って色鉛筆を持って聖伝を書いたり、聖伝の中の姿を想像してそこに書いたり、そして教会を開拓したら教会の名を何としたらいいかというそのような話をしながら遊びました。現実はちょっと貧しかったけれども、私たちの心に神様の国への喜びがあふれていたから、そのように幸せな家庭でした。それで道会長先生はいよいよ1982年7月25日シンデバンドンというところに、まだ観光もしてない小さい建物の2階で開拓礼拝を捧げました。この時もただ信仰によって進んでいきました。いつも皆さんが聞いているように、その時は子どもを含めて13人の生徒で、その子どもの中で私たち3人の娘たちがいました。大人の生徒が9人でした。
無から有を創造したとよく私たちは言われています。で、道会長先生と祈祷院長先生にはたった7000ウォンしかありませんでした。でもさっき私が道会長先生が神様の御言葉に聞き従うと、一人で祈祷院長先生がお店を雇っていて、そのようにしていてもとても祝福されて借金を全部返したと言われたのに、どうしてこの7000円しかなかったのと、で思うかもしれませんね。皆さんは道会長先生の、本を読んだらよくわかると思いますが、祈祷院長先生とその時の話をしてらこう言われました。その祈祷院長先生が一人でお店をやっていた時、神様が祝福してくださった時はいつもお客さんがたくさん来ていたと言われました。それで3、4年の間に全ての借金を返して、使えていた教会では1番2番くらいの献金を捧げる、そのような生徒でした。そのように祝福されていました。でそれなのにどうして7000しか残ってないんですか。で開拓するその年になると3月から突然店にお客さんが来なくなるようになりました。これも後で振り返ってみたら、全てが神様が働いた神様の摂理だったというのが分かりました。このような立派な神様の証を私たちがするようにです。道会長先生が開拓を準備していたその年は、神様がお客さんを前のように送らせてくださらなかったので、お客が来なくなりました。それでだんだんお金がなくなるようになりました。その前に3、4年間祝福してくださった時は、いくら祝福があふれていても、まずは借金を返さなければならなかったので、借金を返して、その後、いろいろ教会に献金したりいろいろしていたんですね。でそれでその後借金を全部返した後、その開拓しようとしていた時から開拓の資金を準備しなければならないのに、その年からは祝福が止んで、それで結局いろいろお金を精算してみたら、1982年3月からお客が来なくなって、7月全部精算したらたった7000円しかありませんでした。そしてそうするならその正殿を借りていたんですが、そのところの保証金はどこから来たでしょうか。それはさっき写真で出たアネジャ監視の献金で、神様がアネジャ監視を祝福してくださって、アネジャ監視の献金によって保証金にして、それで祝福として保証金を払って聖殿を借りることができたのです。でその前のお店の保証金とかは全部もうすでに清算してしまって、道会長先生と祈祷院長先生には7000ウォンしかなかったのですね。でも聖殿は私たちが借りるそのようになっていたので、アネジャ監視の300万ウォン、献金300万ウォンで、この聖殿の保証金にして借りたのです。で、今ご覧になっているんですが、このテーブル、講談のテーブル一つがあって、後ろにつけたこの文字、これも多分、その教会の中の大人たちが作ったと思います。その中にピアノもなく、なんか全てがなかったので、毎週毎週道会長先生が神様に祈って、それからその人々が献品しました。今その時の手法で赤線を引いたのが、毎週毎週何が入ってきました、電話機が入りました、ピアノが入りましたとか、そのようなものを見せてくださったのです。例えばピアノが必要な時はその週一週
週間一生懸命神様にピアノが必要ですと祈ると、その主は神様が送ってくださったりというようにしました。何か前もって準備して聖殿を開拓したのではなく、神様がこのように信仰によって働いてくださったのです。それで道会所先生は開拓する主のしもべによくこの経験を言ってくださいますね。このようにして万民は無からただ信仰によって今まで歩んできました。初めがどんなに立派ですか。神様の祝福、神様の御業が始まる前から共におられました。そして牧者のこの素晴らしい信仰がどのように神様の御業を引き下ろしたのか、私たちはこのように誇らしく今分かち合えるように、牧者はただ信仰によって歩んできました。始まりだけがこうだったのではなく、家庭もそうでした。道会長先生は信仰によってできないことをすべてやってきたのです。道会長先生がある程度作り上げた後は、高校まで作り上げたからといってもうやめようとしたり、あるいは私がこのように大いなる神の力を表しているから、もういちいち神様に伺うことはない、私が自分の好きな通りにしようと思ったこともありませんでした。牧者の信仰はある程度作り上げたからといって、答えと祝福があふれるからといって、やんだり移り変わったりしたことはありませんでした。もう神様により頼まなくても自分でできるという心も ありませんでした。すべてを神様により頼む信仰の行軍だったのです。で、皆さん、私たちはこの信仰というのをよく考えてみなければなりません。信仰というからといって何が何でも祈るからといって祈りだけすると答えられるのでありません。そうするからといって目に見えないものを確信させるようになるのでもありません。私たちは信仰というのは信じて祈るんですが、まず神様の御言葉通り生きながら求めなければならないというのが重要なのです。皆さん、今日のように開拓記念週になると、私たちはこのような開拓記念手術なら、私たちは信仰というのをもう一度考えてみなければなりません。万民は、私たち万民教会は信仰によって歩んできましたけれども、私たちはそれを聞くと、私も信仰によって祈ってもどうして答えられないのと思っている人は誠の信仰だったのか考えてみなければなりません。詩編66の18、もしも私の心に抱く不義があるなら主は聞き入れてくださらないとあるように、いつも祈っています。信仰によって祈っていると言っても、自分は神様の御言葉を守り行わないというと罪を犯していることなので、神様は答えてくださることはできませんね。で、牧者はそうでありませんでした、今は働き人の方々は牧者の信仰をある程度知って、そこに従える働き人になっていますが、開拓した時、あるいは万民の歴史の中である部分までは牧者の大きな信仰に働き人がついていけなかった時がありました。現実を見るのではなく、神様を信じて神様の働きを信じていきますが、働き人がそのような牧者の信仰を全部理解できずにいた時もありました。でも道会長先生は全てに答えて来られたのです。そのような祝福は神様が牧者が御言葉を守り行ったということを認めてくださるということですね。皆さん、私たちも自分の心に責められるところがあると大胆になれないのでありませんか。でも牧者は大胆に神様に求められたというのは、神様の御前に責められるところがなく、そのように求めて、大胆に求めて、求めるものは何でも答えていただくことができ
できたのです。それなら牧者は何を求めたでしょうか。ただ神様の栄光、数多くの人々を救うための神様の摂理を実現するために求めました。自分の健康、家族、物質、名誉のために求めたのではありませんでした。神様の国と栄光のために祈りました。いつか同会女先生、今とてもはるかに昔ですね、私が学生、高校生の時のようでした。で、同会女先生がある日こう言われました。私は毎日家族のために祈っていると言われました。それで私はとても喜びました。そして知りたかったのです。じゃあ私が高校生だったと思います。それで中学生か高校生のようで、私も同会女先生が家族のために名前を呼んで祈っていると言われたので、私のためには何と祈ってくださるだろうかと聞きたくて聞いたことがありました。で、同会女先生の答えはこうでした。私は毎日毎日家族のために名前を呼びながら祈ります。父なる神様、今日も祈祷院長、イミヨン、イミギョン、イスジン、今は牧師ですが、その時はイミヨン、イミギョン、イスジン、神様が全て守ってくださり、責任を持って導いてください、これで終わり。私はそしてちょっとがっかりしました。私のためにはどんな祈りをしているだろうかと思って、ちょっとがっかりしたら、その後聖霊が私に諭してくださいました。ああ、それが本物の祈りだ、その全てがそれだ。もし同会女先生がうちの3番目の娘は主のしもべに主のしもべになるだろうから、もう優しく知恵もあるようにしてくださるなど、そのように祈ったなら、いくつかそれは答えてくださったかもしれませんが、その後の部分はどうするんですか。でも同会女先生は具体的にするより、その全てを神様に任したので、全てを神様が満たしてくださいました。同会女先生は家族のためにはそのように短くだけ祈って、その後多くの時間を生徒のために祈ったので、神様がもっと喜んでくださり、あんたは本当の牧者なんだ、魂のためにはあんなに祈っているのに、家族のためには内容もない、ただ神様に委ねる祈りだけ、そうなんだ、神様がどんなに喜ばれただろうと私は悟ることができました。同会女先生は自分のために祈ったのではなく、ただ神様の国と栄光、魂のために祈ってこられました。まだ医学で人の力で治療できない不治の病、難病を癒すような力、見えない霊の世界を見せる印と不思議、奇跡、さらには信仰を見つけるのが難しい終わりの時、信仰もなく出てきた人であっても癒されて神の力を体験して信仰を持つことができるようにと祈りました。これは前も皆さんに言いましたけれども、ただそうしたんだと思ってはいけません。同会女先生はとても難しい道を選んだのです。難しい祈りを捧げたのです。そのようにして、魂を一人でも多くの人を信仰に導くために、このような難しいことを求めていたのです。聖書にも書いてある通り、今は信仰を見つけるのは難しい、そのような時期です。このような終わりの時を私たちは生きているのです、でそれで医学や科学ではできない、そのような不治の病や難病を持っている人々は、信じてはいなくても伝道されたら藁でも掴もうという心で出てくる場合がありますね。そして全然信仰がないのに家族が哀れんで祈りを頼む場合があります。そのような時は神様に、同会女先生が命を懸けて神様にすがって求めてきたので、同会女先生が空間を
広くしておきました。そしてそのような空間の中で神様が働いてくださるということですね。聖書を見るとどうですか、信仰があってこそ癒されてであり神の力を体験することができます。しかし今は終わりの時です。神の力を見ても信じようともしない、そのような悪い時代になりました。ですからそのような、あの 人の子らの心を道会長先生は万民教会の開拓の時から随分見てきました。ですからそのような人であっても、ただ教会に出てきて祈りを受けようとするだけでも、あの信仰だと認めてくださって、神様働いてくださいと、そのようなことを祈りました。そういう方々が来ると自分で積んどいた講義はとても小さいですが、すでに道会長先生がそのような人々であっても心に抱いて祈って講義を満たしてくださったので、それができるようになったのです。犠牲と献身と涙でそれを満たしてくださいました。それで今は牧者が祈ってこられたことが今私たちの周りで現れているのですね。病気の方、意識もなく、あの病気の方、自分は信仰もない、なのにその周りの家族がそのような意識も失っている、そのような家族、家族のために祈って、家族が取りなしの祈りを捧げてその人が癒される場合はありますが、家族もそれほどの祈りができるような信仰が弱い、できるような信仰がない場合は牧者にあの祈りを頼んで、そうすると道会長先生が祈ってくださると癒される御業が現れます。どうしてそれができるかというと、道会長先生がすでにそういう講義を満たしてきて、そのようなことを祈って求めて講義を満たして空間を広めておいたからできるのです。ある場合は家族でもなく自分の知り合いのために祈りを要請しても祈ってもらって癒されるということがあるのです。私たちはこの開拓あの手術を迎えて、もう一度神、私たちの教会に現れている神様の御業をもう一度考えてみなければなりません。そして道会長先生の信仰通りに神様は応えてくださいました。で、2000年からはこの大きな驚くべき神の力を持って世界宣教を行うようにしました。2000年から開かれてきた海外聖会は誰もすることのできなかった歴史的な集会でした。で、いろんな国に行かれました。驚くべき集会でした。多くの人々が集まったのもそうですが、何より驚くべきことは、講師先生が一人一人直接安守したのではなく、講談で全体のために祈りましたが、そうすると遠くにいた病気の方がその祈りを受けて癒されて、講談に来て証しをする、これが素晴らしいことです。これはキリスト教の歴史上どこにも聞いたことのないことですね。前はあのいちいち一人一人の上に安守して、安守して祈ってあげると、まあ、それでも全部癒されるのでもありませんでしたね。でも私たちはどうですか、講談で一度祈ると、あの遠くにいる人であっても自分の痛いところに自分が手を当てて、そしてその祈りを受けたら癒されるということが現れました。そのような時は内部の病気は私たちはよく分かりませんが、あの例えば上辺ですぐ分かるのが車椅子に座っている人や松葉杖をついている人とか、そのような方々、そのような場合はすぐ分かるのでありませんか。そのようなあの海外政界ではそのような証がたくさんありました。車椅子を手で持ってあの出てくる場合もありました。特にウガンダ政
会の時はとても喜ばれたので、その癒された人が車椅子を持ってきたのではなく、周りにいた人々がそれを見て喜んで、その車椅子を持って自分で持ってその癒された人の後ろについてきて一緒に喜びを分かち合う、そのような姿もたくさんありました。講談で祈ったその祈りで、見えない人は見えるようになり、聞こえない人が聞こえるようになり、そして松葉杖や車椅子を捨てて歩いて跳ねる、そのような宮座がありました。それだけでなく、この集会はテレビで生中継され、結局は220カ国に生中継される盛会もありました。テレビで見てると時は確認するためにではなく、テレビで礼拝に参加して、そこで祈りが流れると、祈りが流されると、その時自分も自分の痛いところに手を置いて祈りを受ける、それで癒される、そのような驚くべきことが2000年代の海外礼拝でありました。この素晴らしいことも、ただ神様に頼る牧者の信仰によってできました。ある国は名前も知りませんでした。例えばウガンダ、私たち知りませんでしたよね。ホンジュラス、中南米にホンジュラスがあるというのもよく知りませんでした。でも行ってみたら、とても今は親しい国になりました。このように私たちが準備できたのでもなく、ただ信仰によって海外世界を今まで導いてきました。そのような時、私たちは知らない国であっても神様が行きなさいと言うと行きました。財政も足りなかったんですが、牧者はただ祈りで神様にすがって、その結果牧者に癒された多くの人々がそれを満たしたり、また生徒の皆さんが宣教献金をして一緒に参加したりしました。そしてその信仰に、このように信仰によって行うと神様は喜んで、海外世界の時大いなる力が現れるにして、多くの人々を救いに導くようにしてくださいました。財政面を考えてもそうです。私たちはいつも財政が豊かに残っていることはありませんね。そして道会女先生が私たちに、私は海外世界に行かなければならないので、このように献金してほしいと言われたこともありませんでした。しかし多くの生徒の皆さんが心に働きかけられるいる通りに、神様に宣教献金を捧げ、また海外にいた生徒も一緒にしてくださって、その全てが満たされて海外宣教ができるようにしてくださいました。そうすると神様が喜んでくださり、多くの人々が答えられ、癒され、祝福されるようにしました。しかし牧者はこの全ては神様の、神様に栄光を返しました。私がここまで涙で祈ってきました、神様、私がここまでしたから祝福してくださったでしょうと言ったこともなく、ただ信仰によってだけ行軍してきました。私たちの前では信仰の告白だけをしました。何か難しい困ったことがあっても私たちには何にも言わないで、全てが終わった後私たちに言ってくださったりしました。それで生徒の皆さんも一緒に参加して、2000年度の正解を導くようになりました。でそうして結局生徒の皆さんも天国で皆さんの報いを積むようになり、この今この地上でも祝福されるようになりました。牧者についていたら私たちも祝福を味わうようになったのが万民の歴史です。万民の歴史の中でもう一つ重要なのは魂たちの変化でした。私たち人々生徒の変化でした。教会がリバイバルして神の力が大きく現れるからといって牧者は止まなかったのです。
一人一人の生徒が誠の信仰を持ち、この地上に未練を置かず永遠の天国を望む誠の子供に変えられるために最善を尽くしました。そのために命を尽くしました。罪だと知っていて、恵みの体験を知っていても、死に至る罪を犯してことさら罪を犯している生徒のために、神様にご自分で罪人になっているようにすがりました。そのようにして私たちを変えさせてくださったのです。結局父なる神様が望んでおられる、それで牧者に与えられた使命、新しいエルサレムを満たしなさいという使命を今一つ一つ果たしているのです。これもやはり神様を信じて愛する信仰からできることです。こうして万民の歴史開拓から36年の歴史はただ信仰の時間でした。そして私たちはこれからもただ信仰によって神様を仰ぎ見て、もっと力強く走るでしょう。私たちの教会にくださった約束の御言葉が成就され、新しいエルサレムの主人公になるまでやむことなく私たちは走るでしょう。父なる神様の設立が実現され、その計画と栄光がこの地上に現れるその日まで疲れることなく走っていきましょう。それでみんな栄光の都、新しいエルサレムの主人公になりますように。じゃあ第2、万民、私たち万民には牧者がどうしても必要なのです。今までいた万民の歴史、信仰の行軍というのも牧者が成してきたことです。生徒の皆さんも牧者を愛して従ってきましたが、これもやはり牧者が私たちの前にしっかり立っておられ導いてくださったからできたことです。また人間工作を受けていながら私たちが会うようになり、いろんな試練、この人間工作の時間の中でいろんな苦しみや試練がやってくる時があります。神様の御言葉を守り行わなかったから会う場合もあり、また信仰を守ってきたのにそれをさらに証明するためにやってくるものもあります。しかしそのような時、私たちは自分の信仰によってはそれに打ち勝つことができない場合があります。その時皆さんは誰を思い浮かべるでしょうか。牧者です。ですから私たちは牧者が必要なのです。皆さん、ですから羊には牧者がとてもとても必要だということがそうなのです。牧者には羊が必要です。牧者のない羊もなく、羊のない牧者もないです。そのような牧者を信じてきたから、私たちは安全に天国の道を歩んでくることができました。まだ自分が欠けていて、さまざまな試練にあっていても、自分は大胆に神様に求めることもできないけれども、その時は牧者のことを思い浮かべて、そうだ、私がちょっと欠けていても私のために取りなしの祈りをしてくださるだろうと信じて、その神の力で私たちの問題を解決してくださるというのを私たちは信じていました。直接目で周りの人々を通して見てきたので、私たちは自分の力でできないことを牧者の前に持っていて、取りなしの祈りをしてもらって、解決されました。それで私たちにはとても、牧者が必要なのです。自分が完全であり、神様と真実な関係を作っていて、自分の信仰、自分の行い通りに速やかに応えられて祝福されるならどんなにいいでしょうか。でもそのような場合もあるかもしれませんが、また自分の信仰がそこまでではなく、いろんな問題にあっていてどうすることもできない、そういう経験がありますね。でもそのような時、自分より信仰が大きい牧者のことを思い浮かべて、その牧者の取りなしの祈りを通して、私たちは今までそういう問題を解決してきたのでありませんか。これが良い牧者に出会った生徒の幸せなのです。万民マガジンでアルゼンチン の牧師先生の証が出ました。この方は暴行に血跡がありました。それで手術をして15日も経ったけれども、その傷が
癒されず、歩くことも難しいでした。この方は牧師先生です。でもこの方がエンナセ放送で同会長先生 の, 癒しの祈りを受けました。それは自分の信仰では全部癒されないから、牧者の祈りを受けました。つまり牧者が神様に認められていること、それで神の力を表せることを信じて、その信仰を借りてきました。じゃあそのように、私たちのように同会長先生の目の前で祈りを受けたのでもなく、このようにテレビで祈りを受けました。それなのに数時間も経たないうちにその傷が癒されて、このように健康になりました。この方は60代の方ですが、50代のことあったこの証を覚えていつも感謝しています。私たちが牧者を神格化するのではなく、神様がどれほど牧者を愛して認めてくださるのか、それを見てきましたので、それを私たちは言っています。もし皆さん自分の力で神様に真実な関係を作って、自分の祈りで全てが解決されるような信仰を持つなら、それも良いです。神様もそれを望んでおられますが、もし自分の信仰がそれほどではない場合、自分の目の前には山のような問題があるのに、自分の信仰にではそれが解決できない、じゃあそういう時は誰か自分を助けてくれる人が必要でありませんか。それで私より義人と神様に認められる牧者がいるというのはどんなに幸せでしょうか。聖書ヤコブ 5-16 もそう書いてあります。義人の祈りは働くと大きな力がありますとある通りです。このような牧者に導かれた生徒は本当に幸いです。聖書には書いてあります。モーセ預言者がどうしましたか。モーセがイスラエルの民を導いてくる、その過程を考えてみてください。まず出エジプトの第一世代はどうでしたか。彼らは神様に逆らったので、神様が見捨てろと言われましたが、モーセの取りなしの祈りで彼らは救われることができました。イスラエルの民が人数が多かったから神様が捨てなかったのでありません。モーセの取りなしの祈りを神様がお聞きになったから、彼らを許してくださいました。そして出エジプトの第二世代がそれを見て成長して、モーセを用いて表してくださる神様の力を見て信仰を成長させてきたので、カナンに入ることができました。皆さん、出エジプト一世代を見るとどんなにひどかったでしょうか。自分たちの思いと合わないとモーセに石投げをしようとまでしたのでありませんでしたか。そうすると神様はそれをほっとかれたのではなく、例えば雲で現れたり、いろんな奇跡を通して彼らに神様ご自身を表しました。そうすると先までつぶいて怒っていたイスラエルの民は怖くなって、すぐモーセのところに行って、私たちのために祈って、そして私たちを救ってくださいと言ったりしたのでありませんか。今考えてみたらどんなにおかしいことですか。それでもイスラエルの民の歴史はそうでした。イスラエル出エジプトしたイスラエルの民第一世代はそうでした。それが繰り返しだったのです。一度二度だけでなく、いつも繰り返していたので、結局第一世代はカナンに入ることができなくなりました。しかしこのような全ての過程を通して神の人を信じていた第二世代はカナンに入りました。私たちはどうですか。私たちは出エジプトの第二世代のように、牧者、神様がお立てになった牧者、この牧者を信じて牧者についていく、そのような私たち万民です。神様がどれほど喜ばれて祝福してくださるのか、私たちは信じています。今まで牧者は命の御言葉で私たちを変えさせてくださいました。驚くべき力で癒してくださり、それによって誠の信仰を持つようにしました。多くの印と奇跡を通して霊の世界があることを私たちが確信して、実像である天国の望みで満たされるようにしました。大きな愛と犠牲で私たちを抱いて、私たちも主の犠牲に感謝して、寛容を尽くされる神様の愛を感じるように導きました。
日増しに神様を主をもっと愛するように導きました。神様が私たちを愛してくださるので、私たちが神様を愛するその愛を同会所先生が奪ってしまうのではなく、神様があのように私たちを愛してくださると、私たちはそれを通して神様の愛をもっと深く感じるようになります。それでもっと神様を愛して真実に信じるようになりました。同会所先生 を愛するから神様を愛さないのですか？そうではありません。同会所先生が私たちのために犠牲献身をして私たちを愛してくださることによって、私たちは目に見えない神様の愛をもっと感じるようになりました。他のクリスチャンをよくご覧ください。神様の愛を感じない場合もありますね。結構あります。何か一生懸命神様の御前に祈って問題が解決された時は神様の愛を感じて喜びますが、その後はだんだん神様の愛を感じられなくない、そのような場合が多くありますが、私たちはいつも神様の愛を感じてさらに深く愛するようになりました。それは私たちのために全てを尽くしてくださった牧者の愛を通して、私たちが私たちに寛容を尽くされた神様の愛を私たちが感じるようになったからです。牧者が見せてくださった愛によって、私たちはもっと神様の御前にさらに近づくようになり、もっと神様を愛する人に変えさせてくださったのです。何よりも一番美しい新しいエルサレムに私たちを導いておられる方が牧者です。それで私たちは牧者を愛しています。それで私たちにはどうしても牧者が必要です。自分の信仰ではできなかったことが牧者の力、空間の中ではできて、また平安になった、そのような証がいくつでも いくらでも私たちの教会には入ります。생활속에서그런때많이있습니다마는한가지잠깐예를들어드리면요私の一つの例を挙げます。원년멤버거든요。私は前光と光の声中小団のメンバーでした。そして私が1995年光の声中小団が韓国の有名な극동放送という放送がありましたが、そこの賛美大会に出てグランプリを受賞しました。その時実は私はアルトパートでしたが、その大きな大会で私はちょっとうっかりミスをしました。自分でアルトだったのに200早く私が一緒に賛美をしてしまったのです。その賛美が終わった後、どれほど私ががっかりして、私は祈りました。父なる神様お願いだから、生徒の皆さんがたくさん祈ったでしょう。それで私はこう祈りました。父なる神様、私がさっきうっかりミスをしましたが、なんとか審査する方々の耳に、さっき私がうっかりミスをした部分が聞こえないようにしてくださいと祈りました。私がなぜそのように祈ったかというと、これは韓国では有名なキリスト教では有名な大会でしたが、その時ちょうどうちの教会は祈祷委員長先生と同会長先生は政治巡礼に出ていました。普通世では子供がこのようないい大きな大会に出ている時は親が最後の最後まで祈って、そして最後の最後まで応援してくれるのでありませんか？でも私は練習する時からこの大会まで全部2人とも親が聖地巡礼に生徒を導いていて、私のことを見てこなかったからそのように祈りました。そして結果的にグランプリを受賞するようになりました。で、後で録音したものを見たら、とにかくその時実は審査する人々は楽譜を見ながらするんですが、とにかく後で録音したものを聞いて
てみたらよくわからないほどでした。でそのように私はそのように祈ったことがあります。でそのような生徒の証もたくさんあって、私がいくつか準備しましたが時間がないからそれは省略します。皆さんすべてがその証の主人公でしょう。自分の人生でいろんな問題が現れると、自分の力ではどうすることもできないとき、牧者の力に、牧者が愛している神様の力に頼って、牧者の取りなしの祈りを受けて、そして解決されましたという証が私たちみんなの証でありませんか。で私たちは神様にこの開拓 の記念手術、もっと感謝の祈りを捧げなければならないと思います。結論です。今日は開拓36周年記念手術です。それで今日私たちは万民の歴史を振り返ってみました。万民は第一、ただ信仰によって歩んできました。そして第二、万民には、私たち万民には牧者がどうしても必要です。ところが万民は、ところで万民はまさに皆さんすべてです。生徒一人一人が集まって万民になりました。私たちに期待しておられる世界宣教、大聖殿建築、世を目覚めさせて神様の栄光を表すことを望んでおられる父なる神様の御心と摂理を実現する人々がまさに皆さんなのです。ですから私たちは牧者が今まで行われたことを覚えてそれについていけばよいです。牧者が今までどのように行ってきたのか、問題にあった時はどうしたのか、それを私たちは覚えて現実を見るのではなく、現実と妥協するのではなく、それをご覧になって応援してくださる神様のことを信じて、さらに神様に喜ばれることは何か、それを見つけて行う私たちにならなければなりません。日増しにもっと大きい信仰に成長して、どんな苦しみや試練にあっても信仰を持って行う皆さんにならなければなりません。そうすると大きな信仰を持つ戦士になり、牧者と一緒に世界宣教を行って父に栄光を返す働き人になります。そして完全な信頼と従順で牧者と一つになって新しいエルサレムに行けるのです。第一ペトロ 1-7、 あなた方の信仰の試練は火で精錬されつつ、なお朽ちていく金よりも尊くイエス・キリストの現れの時に称賛と光栄と栄誉になることが分かります。という御言葉が皆さんのものになりますように、間もなくくださる神様の答えと祝福をしたって、今日も幸せな一日になり、今週も幸せな一週間になりますように。今日のメッセージを覚えて祈ります。今日は開拓手術でした。神様、大礼拝を捧げるにして万民の過去を、歴史を振り返るようにしてくださり感謝いたします。ただ信仰によって歩んできました。今現在も生徒の皆さんは牧者の教えを握って信仰を持って走っています。神様、私たちを喜んでくださり、思う存分栄光を改善してください。またこのすべてを行われてきた方が牧者であり、牧者は私たちを抱いて美しい天国まで導くことを信じています。これからの神様の設立もすべて牧者が中心になって、私たちが実現しなければなりません。万民を通して、私たち万民を通して神様栄光をお受けくださいますように。栄光をお受けください。感謝してイエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。映像で用意された道会長先生の癒しの祈りを受けます。具合の悪いところや患いのあるところに手を当てて、心の願いがある方は胸に手を置いて信仰を持って祈りを受けますように。ハレルヤ。全能の愛であられる父なる神様、この時間祈りを受けるすべての生徒の上に安守してください。 GCN 放送とインターネットと映像で祈りを受ける司教会と司聖殿、全世界の神の子供たちの上にも時間と空間を超えて働いてください。信じられる信仰を与えて、否定的な思いと疑いの勢力、あらゆる試練と患難も退けてください。頭からつま先まで五臓六腑、骨の節々、全身の神経組織細胞など、具合の悪いところは皆精霊の火で焼き尽くして、初めの光で働いてください。
イエス・キリストの皆によって命じる敵だら悪魔サタン、すべての病気、病原菌、患いを下がれ、光を望め、不治の病、難病も精霊の火で焼き尽くして完全に癒してください。マラリアなどあらゆる風土病も退けてください。風邪、咳、熱、疲れ、インフルエンザなどの流行性の病気も下がれ、どんな流行性の病気、病原菌も入らないように守ってください。胃がん、肺がん、肝臓がん、乳がん、子宮がん、大腸がん、皮膚がんなどあらゆるがんと、エイズ、白血病、脳卒中、高血圧、低血圧、心臓病、肺と胃腸の病気、糖尿、婦人病、皮膚病、甲状腺疾患とすべての炎症も完全に癒してください。小児麻痺、中部関節炎、ヘルニアも完全になり、腰痛、頭痛、心血など痛みは皆消え去れ、転換、自閉症、うつ病、躁うつ病、ノイローゼなど精神疾患も下がれ、すべての麻痺も解けて、立ち上がり、歩き、走れ、目もよく見えるように、耳もよく聞こえるようにしてください。全く見えないものは見えて、聞こえないものは聞こえて、口の聞けないものはものを言いなさい。事故の後遺症も完全に癒して、折れた骨もつけてください。やけども完全に癒してください。熱気を下がれ、熱も下がれ、父を傷跡もないように働いてください。麻薬など薬物と劇物、毒物の中毒も完全に癒されなさい。死んだ神経と細胞が生き返って、死んだものも生き返らせてください。身ごもりの祝福も与えてください。身ごもりの祝福を受けよう。イエス・キリストの皆によって命ずる敵だら悪魔サタン、空中の権威を持つ支配者である悪い霊どもよ、下がれ。その使いたちも下がれ。この地上の悪い霊、汚れた霊、偽り、欺きの霊、争いを起こして惑わす闇を皆下がれ。すべての悪の絆を解いて闇を下がれ、光を望め。父なる神様、主を呼び求めて祈れるように、罪を捨てて清められるように強くしてください。魂に幸いを得ているように、すべての点でも幸いをくださり、家庭も福音化されますように。一週間もあらゆる事故と災いから守って、何をしても栄えるように祝福してください。聖霊の炎の壁で、天の軍勢、御使いと主の燃える炎のような御目で、すべての神の子供たちと家庭、職場、事業の場を守ってください。子供たちには知恵と悟りを加えて、勉強もできる熱い心も増し加えてください。心と思いをこの世に奪われないように守ってくださり、神様を熱く愛するよう祝福してください。神の子供たちが食べるにも飲むにも何をするにも神の栄光を表すように祝福してください。私は神様を見つけた、体験した、答えられた、祝福されたと証しする口になるようお働きください。父なる神様、感謝します。栄光をお受けください。我らの主イエス・キリストの御名によってお祈りいたします。アーメン。涙の中おらる主、愛の主、それは命与える救いの主。